動画編集が終わりました。で今から YouTube を上げるので、はい、じゃあ皆さん上げますよ、ポチッってやって、じゃあねーってみんなバイバーって、テロップどうしよっかな。理想は1時間半、長くて2時間、17時半頃にまた来ます。やってると思います、配信。こんにちは、普段の時間です。頑張るっち、ありがとう。頑張るっちを知ってる人は数少ないですよね。ねえ、くしゃみしそう。なんであれが効かんの？ここに来てさ、あれが、イヤホンが壊れるってあるの？いやイヤホンがぶっ壊れる。うっそー、そんなことある？それはさ、ちょっと困るんだけど、なんでだろう。めっちゃドリアン少年流れる。いやいや困るんやけど、どうしよう。イヤホンないよ、この辺落ちてないよ、イヤホン。ワンチャンイヤホンを周りにある確認するが、イヤホンなどあるわけなく。え、嫌なんだけど。パソコンがおかしいのか、こいつがおかしいのか。でもパナソニックって書いてる、100均ではなさそう。グッ、あっ、分かった。スピーカーモードに私してる、絶対スピーカーモードにしてるぞ。これヘッドホンにしました。昨日のリップ塗ってる、正解。ではもう一度再生したいと思います。バースデープレゼント、メディアオフラインって何？で今度はこっちがおかしくなったんだけど、パソコンが、ねえ、ねえ。ねえ、どうにかしない、本当に。誰か助けて。ああ、応答なしじゃないのよ。やれやれ。パソコンに嫌われてますね。どうしよう、ほんまにぐるぐるしたまんまやねんけど。なんでよ。
今日はね、昨日使ってたこの紫でアイラインを引いてみた。どうしてそうなるの。もうやだな。なんでなん。ほんまに嫌やねんけど。どういうつもり。さっき行けたやん。はじめまして。ほんまいつも来てへん。こんにちは。おいおいおい、頑張れパソコン。え、いっそのこと再起動させる。一回電源切ろう。ポチ。再起動をしました。あら、舞台嘘つきの世界の DVD が届いたよ。あら、ありがとうございます。もうあれも9月だもんね。懐かしいな。おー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 、再起動したら全部消えとるやんけ。ないねこれ。どうすんのこれ。ん？知らんでほんま。なんなん再起動って。大っ嫌い大っ嫌い。大っ嫌いってセリフあったよね。私どこで言ってんだ。大っ嫌い、大っ嫌い。あ、夏色の翼で言ったわ。大っ嫌い。あらま、動画が消えたと。了解しました。あ、待って、シンプルなやらかしを今思い出しました。このねソフトね、昨日父が入れてくれたんですよ。んでちょっと難しめのあのソフトだからって言っていろいろ教えてもらったんですよね。ね、そのメモ全部携帯にしたんですよ。携帯にしたからこれはどうやってここに付けるのか、まず動画を入れるのかっていうのがねちょっとわからない状況が今起きてますあ、パソコンですか。パソコンはね得意ですよ。私パソコンは得意なんだけどね。これ、あ、待って待って、メディアジェネレーションとかだった気がする。違うっけ。プロジェクトメディアい
エクスプローラーでファイル見れるらしいわ。おお、すごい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 。できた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 。はいはい、来ました。はい、来ました。私のターンです、今回は。こっからは。で、おお、来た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 ぞ来たぞ。音でかいなこれ。はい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 、できた。これはいけてますよこれ。はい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 、音ずれもなく。そうじゃ、そうよ、これ、これ今イヤホンバージョンに切り替えましたので。で、どこがおかしい、どこからがおかしいんだろう、どこから編集してないんだろう私は。もうさ、マストビーナウに関してはさ、私も必死に踊ってるからさ、音たま、あの音が完璧に合うところと完全に私が遅れてるタイミングがあって、あ、でも合ってんな音音ずれなのか私の動きが遅いのかどっちかっていう状況が起きてる。こんにちは。やや、今日はみんな何してたの？5時まで。編集で音と合わせる、もうこれ以上は無理だよ。あー、マストビーナウいい感じにできてますね。いやでもこれはほんまにドントルックバックは反省会したい動向だ。多分ですね、甘神姫が編集できてないはず。音の方がずれてるに違いないありがとう、優しいね。けど音と動きは合うところはめちゃくちゃ合ってるから。あれ？これもしかして、あれ？あれ？甘神姫もできてるんですけど、こんにちは。おおおおお、これはもしかして僕はいないの？できてるんじゃない説来たよこれ。あー、合ってないわ。なんで合ってない？ちょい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 、これはややこしいことが発生いたしました。
真っ暗な画面の状態で訪れはさ、本当にあのタイミングが難しいから嫌なんだけど私。こんにちは。まずいなこれは。編集中です今。動画をどっから消そう。悩むな。君は誰と海を見るの。夏の砂浜。うわおおおお。夏の砂浜。君は誰と海を見るの。見るで私の顔が映るんですね。それはおかしいですよ。おかしいおかしい。ちょっと戻しますね。どこカットしようかな。私の顔をカットするんでしょ。つまり、いや、ちょっともうちょっともうちょっと前かな。ちょいちょいこのややこしいさ操作やめない？もうちょっと簡単にしようよ。もうちょっと簡単にならないかね。これは父が過去に使ってたね。ああ、ちょっと早かった。なんか定価が鬼高いソフトらしい。よし、ここで一回カットしよう。カットしようってさ。あ、こんにちは。ようこそいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。これさ、なんでさ、今さ、いいところで待っててくれたのにさ、画面タッチしたらさ、あの場所ずれんの？なーによこのゴニョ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 で、分割をここでするらしい。オッケーオッケー。で、君は誰と海を見るの。どうしよっかな。いや再生されてお願いだから。どうしよう、どこで分割しよう。ここで一回分割してみよう。分割のドンで、ここを消すと。するとどうなるでしょうか。ドドン。ここで多分できたら私完璧じゃない？多分。夏の砂浜、君は誰と海を見るの。あ、ちょっと早い。待って、ちょっと動きが早い。ちょっと動きが早いよ、お姉さん。それはね、ダメ。ダメです。もう一度再生してみましょう。夏の砂浜、君は誰と海を見るの。あ、早い。1秒ぐらい早いので元に戻しましょう。操作を取り消しで、おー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 、ちょっとよくわからない。変な操作はやめてくれ。どうしようかな、どの辺で分割しようかな。
とりあえずこの辺で分割してみて、はい、グッバイ、さようなら。ではもう一度再生してみましょう。あ、全然ダメ全然ダメ、もう一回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 、全然ダメよあなた。私の顔はここから再生されるでしょ。だからこの辺で、いやでもこれでも遅いかな、この辺で分割をしてみて、ここをグッバイ。どうだ、これは来たかもしれない。夏の砂浜、君は誰と海を見るぬ、お、早いかも、早かった早かった。うん、早かった。くそー、なんでそうなるんだよ。分割前にして、え、早かったってことは、早かったってことは、動画を伸ばすの、動画の秒数を戻す、伸ばすんだよね。でもう一度分割をし、なんかさ、これのさ効率いい方法ないのかね。なんかさ、さっきさ、なんだっけ、音のこれ、な、波さ、そうやねん。でもな、これ僕はいないね、なんかタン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 って一緒なのさ。あー、最初から再生っていうボタンを押してしまった。くー、めんどくせー。違うって、ここから再生にして。あー、待って待って、全然カモネギックスじゃん、全然カモネギックス。うー、苦しいよこれは。ここから再生お願い。おー、全然甘神姫。テレレテテテ、お願いします。これは来たかもしれない。夏の砂浜、君は誰と海を見るの。うわ、早いかも。うわー、早かった。しかもボタン押したらマストビーノに戻っちゃった。早かったって。もう一回撮り直したら、あと1週間動画アップするの遅れるよ。これね、本当にあのワンハーフの音源がないんで、ワンハーフの音源がないから、踊る方も1サビで1回踊りを区切って、で乾燥の乾燥まで飛ばして踊るっていうこと、作業するでしょ。でそこのつなぎの編集もするじゃない、できるだけ違和感のないように。そりゃちょっと違和感あるでしょ。んで音源の方もフルでしか、フルしかないから、その音源をちょうどカットして、違和感、できるだけ違和感のないようにつなげるじゃない。まあその作業がもうまず大変で、それを音合わせるのが大変で、で今何をしてるかっていうと、僕はいないの頭がちょっと足りてなくて、私の踊る方が。だから最初のチャン
ーみたいなところだけ一瞬真っ暗なんですよ。でそっと自分が出てくるタイミング、最後まで会うように、あの調整するのが今すっごい厄介なの。これ自分が悪いんです。つまり、だから僕はいないだけ撮り直す僕はいないだけ撮り直しましょうか。もういっそのこと、なんか大阪のさ、大阪でみんな踊る人はどこで踊ってんだろうね。みんな東京にいんのかな。知り合いがいなさすぎる説。このフェードインでごまかそうとするじゃん。すると他のところが音が合わなくなるの。だってさ、どこで夏を過ごすだろうのところでさ、どこで夏を過ごすだろうあの日かってすごいさ、もう知ってる人からしたらすっごいもう気持ち悪い違和感なわけなんですよ。チャーチャラって首回すところとかもさ、そこがさ、チャーララチャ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 ーンとかさ、めちゃくちゃずれたらもうすごく気持ち悪いわけ。どこでカットしようかな。これね、そう、もっと細かくカットできる。もうこれすごいよ、すごくいい。なんで全部青なの？適当なところでカットしてみよう。おお、なんか気持ち悪い気持ち悪い。やめて。なんかすごい変な操作になった。やめて。本当に無駄なことしないでくれるかな。無駄なことせんといて。なんか罰みたいな。なに、やだー。ねえ、何もボタン触ってないじゃん私。変なことしないでよ。どうして？ちゃ、この水色のやつ何？水色のやつ、いらんて。いらんって言うとるやろ。ちょ、困る。変なことしないで、これ。ちょっと。誰か助けてください。なんで水色になるの？なんか動くんだけど。違うって。そうだよ、そういうこと。大体さっきとなんか同じ間違いをずっとしてる気がするけど、まあいいや。でもね、これを一生私は繰り返してるやってみましょう。あー、これちょっと遅かったかな。再生。夏の砂浜、君は誰と海を見るの。あー、遅かった。9割の人は分かんないって。でもやっぱさ、どうせあげるならさ、自分の納得いく動画を追求したいんです私。また水色のなんかさ、言いたいことさ、分かるかな。iPhone のさ、文字をさコピーしようとした時に水色の出るじゃん。なんかさ、そんな長押ししてないのにさ、水色が出る。なんだよこのソフト。使いこなす、仲良くなろうよ私と。私は君と仲良くなりたい。よし、行くぞ。そろそろ決めたいよね。こんにちは。でさ、動画さ、1回目の動画載せる直前で、あ、違う、こっちね。
あの凪市とか若干訪れしてることに気づいてすごいもうはーってなったんだけど、でもそこはもうしゃあないってことで、みんなには甘い目で見てもらおうと思って。うわっ、ちょっと早いな、 0.5 秒ぐらい早い。 0.5 秒早いとさ、どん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 さ早くなっていくからさ、すごい嫌なんだよね。おお、だから勝手に動かないで、勝手に動くのやめれる。ちょっと惜しいんだよね。なんでさ、これ何分の動画なんだろう。もしかして、もしかして、私は今何をしているんだ。これはなんでカモネギックス聞いてんの。私嫌だ。こんなトリセツなんてこのソフトにあるわけないじゃん。でも本当にあのやるべきことは全て父に教えてもらったんで、で今そのやるべきことをやってるんだけど、ちょっとね惜しいなっていう状況がずっと続いてるんですね。頑張っていきましょう。えっ、びっくりした。一瞬さ、アプリがさ、これアプリっていうの、ソフトっていうの分かんないけど、一回あのホーム画面じゃなくて、なんていうの、デスクトップっていうの、意味わからん戻り方した。もうやめてよ、私に優しくしてください。このソフト、なんだろう、 iMovie のような動きをしてほしいんだけど、ごめんな、 iMovie みたいにやってほしいとか言って、ごめんなさいね。うん、まあいいでしょう。でこの辺で分割してみて、お、分割できたか。おい起きてください。うん、はい、分割できましたと。でここを、うん、ここをさよなら。では最終チャレンジの挑戦です。あ、これはね多分ね音ミスりましたね。あったかも。もうちょっと様子を経過しますね。様子見します。君への思いは消えるのだろう、僕はいない、君の近くに叫ぶように涙打ち寄せる熱い太陽は浮いてりつける、貸しボートのテントの前、いつもの場所なのに。どこで夏を過ごすだろう、あの日買った T シャツ、違うビーチで同じ海を見ているかもしれない、僕はいない、君の近くに
つもならばキスをしてたのに、君はいない、すべて幻、夢の終わり、聞かせている恋は儚くて、寄せて返す波、君と僕の水平線、夕日が黙り込む。できたねえ、みんな、みんな聞いて、みんな、みんなできた、できた、イエーイ、やったー、できた、はあ、嬉しい。やっとできたよ。あ、でも今から文字を入れます。でもこの一番大変な作業がやっと終わりました。もう今、え、待って、1312人も見てんじゃん。え、これはもう1万再生いくわ。いやー、もう本当に皆さん見てください、絶対に、絶対に見てください、本当に。絶対に見てください本当に。そうだね、一旦保存しとくわこれ。待って、保存の仕方、これさ、上書き保存したいんだけど、それかもう新しく保存すればいいか。一回さ、もう嬉しすぎるんだけど、どうしよう、一回ちょっと保存の仕方を確認してもいいですか。どこだっけな、ここに保存するんだよね確か。一回ちょっと、一回保存の方法を確認してくるので、名前をつけてレンダリングで保存って書いてる。あ、あったあったあった、名前をつけて。今ね、これね、ファイルがね、途中っていうやつなんですよ。あ、途中っていうファイルを、ほぼ完成ファイルにしよう。ほぼ完成。ほぼ完成ファイルで、これをどこに保存するんだろう。ディナムービー合ってる。レンダリング、あ、レンダリングめっちゃ時間かかるらしいねこれ。え、どうしよう、待って、レンダリングめっちゃ時間かかる。上書き保存ってできるよね。上書き保存にしとこうかな今ここの。え、でもレンダリングで入れといた方がいいかな。保存、うん、できたな今これ。レンダリングね、このソフトめっちゃくちゃ、あの、30分近く動画があると、その倍まではいかないけどかかるんですよね、時間が。
なのでその保存ファイルを確認することだって、分かんない。そして私はまた冒険に出る。で、あーやばい、レンダリングはそんなもんですよね。わかる。あーこれ父に複製のやり方教えてもらえばよかった。複製したいです。か真っ暗な、なんかないのかな。ここはもう自分でさ、自力でやってみようぜ。事故ってもいいから自分でやってみよう。空のイベントってある。空のイベントってなんだろう、気になるな。ツール、新規トラックレンダリングじゃなくて、ディスクの書き込みでもなくて、オプション関係なさそう。表示、編集、わーすごいね。めっちゃ怖いね。あの表示があった、すべて取り消し。怖い、すべて取り消しだけ押したらあかんで、ほんまあかんで。リップルのポスト編集ってなんだろう、違うよね。表示なんかさ、私が前使ってたやつとかだと、空白のなんかもう真っ黒、もう真っ黒が欲しいの、真っ黒。この間上げた動画を見てくださった方はわかるかもしれないんですけど、シングルの名前と曲のタイトルをこの歌う踊る前に出すじゃん。でその編集を今したいんだけど、ヘルプ、誰か教えて。テキストを入れるとか、王道のやり方でいくと思う。そうだよね、だ複製のやり方が知りたい。複製どうしよう。テキストメディア絶対違うな。で真っ暗なところを知りたい。まだカモの言うと踊ってる。あの出来事、もうまだ感想違うよね。まだサビ踊ってる。私長いの。あ、そっか、これ下の音を見ればいいんだ。タタタタタタ、真っ暗になった。で、おお、ちょっとしっかりして。あっという間の出来事、ドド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 ドン。ピエンマーク、わかるよその気持ち。オッケー、一回分割してみよう。
回分割してみましょう。たたたたた。3秒あれば十分なんですよね。え、何でも分割できんの？分割、うん、あ、もう最悪、また白くなった画面。あ、大丈夫だった。危ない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 、ヒヤヒヤすることやめてくれる？やっぱエクスポートしといた方がいいかな、これ。複製したい、複製。複製ボタンはありますか？コピーがある。コピーしてみよう。一番最初から再生。あ、なんか父なんか言ってたな。ここにやってみようか。で、このゼロのところに、違う、そうじゃない、貼り付け。おーおーおお、黒いぞ、いいぞいいぞいいぞ。ああ、そうじゃない、そうじゃないじゃん。ハラハラするだって、ごめんですよね。私もハラハラしてます。でも私のやりたいことはがコードだったりすると、父もたまに、どういうこと、ちょっとんどういうことってよく言われます。むずくない？これ。この今出来上がった道具を全部こっちに一回ずらしたい。ずらしたいんですけど、どうしたらいいですか？おーい。おーい。おー、おかしいぞ。大丈夫か？あ、これ絶対事故、絶対ダメ、絶対ダメ、絶対ダメ、やめよ、一回やめよ、もうこれダメ、ブブー、エクスポートします。ダメだな、やっぱエクスポートじゃない、レンダリングします。この配信中に動画載っけたかったけど、ちょっと厳しそう。リアルタイムレンダリングってなんだろう、めっちゃ気になる、めっちゃ気になるじゃん。こんにちは、ようこそいらっしゃいませ。よかったらフォローしてください。うーん、難しい。ここまで順調だったんだけどな。ポリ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 、
パパに電話できたらいいんだけどね。あ、弟の携帯借りて電話すればいいや。ね、そのうちうまくいくさ、絶対うまくいかせるよ。絶対うまくいかせるんだけど、絶対ちゃんとできるんだけど。あー、文字でも入れとくか。カモネギックス、文字の入れ方知りたーい。文字の入れ方、お、貼り付けとかもある。あ、コピーもあんじゃん、ここに。なるほど。一回、あ、違うな、メディアプロジェクトメディアだっけな、メディアジェネレーターだっけな。一回レッツチャレンジ。はい、来た。絶対できる。俺はできる。俺ならできる。メディアジェネレーター、タイトルおよびテキスト。はい、来た来たよ。私ならできる。頑張れ、ありがとう、頑張る。ちょっとたまにさ、この反応が薄い、反応が遅い時があるとちょっと焦るよね。生きてますか。ダブルクリックか、もしかして。こんにちは、ようこそようこそ。どうした、大丈夫か。おお、フライアウトをしたいわけではない。違う違うって。なんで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 、そうなっちゃうの。私がやりたいことはそうじゃないんだって分かってよ。なんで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 、思い通りにいかない。テキストを入れたいだけなのに、ちゃんとしてよ。チャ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 どうしよう。パパショールーム来てくれへんかな。そしたら一番さ、やりとり楽じゃない。ここでさ、どうしたらいいかなって。言ったらさ、絶対ここでさ言ってくれるじゃん。何かお困りのようですね、で W つけんといて、笑わんといてよ。マジで困ってんねんから。今ね、テキストを入れたいのに、テキストを入れ、パソコンが入れさせてくれないっていう事故起こってる。なんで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 、なんでそうなあちゃん。
リセットできてる。絶対タイトルおよびテキストで合ってるんよ。理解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 。あ、そういうことか。解決しそう。これは来た。来ましたよ。ちょっと待ってな。水。わかん。通っていいけど、みんな聞いてるよ。なくなんだ。車の中とかだろう。でもないっしょ今。うん、お茶いっぱい持ってきなよじゃん。うん、日常会話でした。ここにあったからこれ持っていく。うん、お水ね。うん、気をつけて。フォローしました。ありがとうございます。ゲホゲホ。で、こんにちは、ようこそいらっしゃいませ。カモンネギクスの位置を変えたい。なぜ変更できないの。ダダダ。位置を変えたいんだが、あー、これをこれもうちょっとこっちにして。カモンネギクス。ヨウソク。ロマンティックタイミング狙われて。
ようこそいらっしゃいませ。テキスト入力ってそもそも何のやつ？これ今 YouTube の編集をしています。1時間ほど前から。で、今文字を入れたいんだけど、今初めて使うソフトをやってるんで、ちょっと難しいっていう状況が起こってるんですね。明朝体っていうんですか、文字のさ、ゴシックじゃないやつにしたいんだけど、ポップになるのかな。ポップにもならないじゃん。どうしたらいいの。あ、こうか。あー、来た来た来た、できたできたできた。あ、肉まんとあんまんのやつだ。あ、明朝体明朝体だって。明朝なんだ。へえ、明朝って言ってた、ずっと。ありがとう、教えてくれて。テキストの色もうちょっと薄くしたい。あ、いい感じ。あ、いいですね、非常にいい。で、 0.85 と 0.90 でこのまま他にもやっていきましょう。はい、了解。ブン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 、ダッダッダン。今日何時に起きたの覚えてないな。けどかなり遅かったね。今日本当に動画載せたいな。載せれるのかな。けど多分無理かな。いやでもな、載せたいよね。フォントの変更はマスターしました。で、次問題だった、今までずっと問題だった高嶺のリンゴ。テルルルルン、トントントン、チョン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 。高嶺のリンゴ知ってます？あのね、あ、私元 NMB48 なんですけど、高嶺のリンゴっていう曲があって、高嶺の音はね、その音が高い方の高嶺じゃなくて、高い場所にあるね、リンゴをね、取るようにね、取りたいって思うようにね、何事にもチャレンジしていこうみたいな曲だよね、多分。高嶺のリンゴ知ってんのかい？知ってんのかい？やめてよ。丁寧に説明したけど、答
今年リンゴ高いね。そうじゃない、違う違う違う、そうじゃない。あ、またあのぐるぐる画面がなってる。ずっと下向いて作業してたら首こりそう。あ、そうだね、いつもここ台高くしてやってんのに今日それ置いてないわ。握手会来てくれてたのありがとうございます。 NMB のファンの方じゃないと思ってました。あ、めっちゃヒョウ柄やんタコ。じゃあ今日この動画は10時目標に載せましょう。だから私もう一回9時から配信できるかな。いや、できないかもな。だってもう6時でしょ、あと3時間の間でご飯食べれると思わない。10時にアップしてからショールームやるんじゃみんな見れないもんね。どうしよっかな。11時アップじゃ遅いし、9時に上げれるようにして10時から配信をしてみる。私の目標の今日本日の目標です。以前幕張メッセの握手会行きました、ありがとう。お、すごい、今日まつげやばい。そう、9時に動画をアップして10時に配信をする。そうすればきっと9時から10時の間に見れる人がほとんどだと思う。見れない人はもうまたあの後ほど見てください。てか何回も見てください。あのね、ここにいる人だけに言うわ、ドントルックバックがすごいことになってるから。どうすごいかっていうのはちょっと動画で説明しますが、あ、今 NMB の投票をしてるのね。なるほど、今何バトルやってるもんね。推しのために頑張ってください。はい、何、あ、え、何、鍵、何、ちょっと待ってね。はいはい。どうですか？どこ？え？すいませんね、弟が。はいはい。昔はリナッチにも投票したもん、ありがとう。ついでにイチゴ取ってきました。弟がこんな時間からなんか運動しに行くんだってさ。ボールを持って外に行きました。んげ、
家の鍵閉めたから家の鍵持ってるはずなのに、なんか鍵開けろって。で自転車の鍵忘れたんだって。チャリキー忘れてとか言って。プロフ欄に YouTube の URL、 あれどうやって貼るんだろう。私やり方さ、この間やったんだけどさ、なんか URL がなんか違うみたいな、なんかあれどうしたらいいの。 URL さ貼った方が絶対さ分かりやすいしさ、やりたいのにさできないの、どうしよう。 Twitter も多分貼られてないでしょ。どうしたらいいんだろう。うわー、練乳かけすぎたね。練乳さ、チューブタイプよく売ってるじゃないですか。でも結局使い切れないじゃん。だからさ、このタイプをね買って今かけてるんですけど、すっげー一気に出た。うん、まあうまいな。これ動画バグってるけど大丈夫？ほんまやめてな。どうしよう、助けて。けどきっといつか戻ってくれると信じて、私は気長に待つよ。とりあえず2時間配信の予定だったので、長えって思うかもしれないけど、あと45分ほど喋りたいと思います。ん？練乳のチューブタイプ飲むの？やばいってそれは。やめた方がいいよ。リナッチの YouTube はローマ字でリナ釧路にしてるけど、釧路リナでも出て、そろそろ出てもいい頃だと思う。前まで出てこなかったじゃん、作りたては。練乳パンケーキにかけると美味しい。なるほど、そうなんだ。やったことないな。どうしたらいいこれ。パパー、パパー、爪割れたのどうしようかね。一応ねちょっと短くしましたね。で、絆創膏貼ってたんだけど、なんかキューってなってるのもかわいそうかなと思って、超慎重に生きてます。でもだいぶほらやばい。ここもうちょっとどれくらいで伸びるかなと。1週間ぐらいで伸びるかな。はあ、このアプリどうにかしてよ。今ねこの状態なのさ、ぐるぐるしちゃってさ、もうどこのボタンも押させませんみたいな。意地悪してくる。足の親指やってしまった。あら、チャンネル登録してくれた、ありがとう、ありがとう。なおさら今日あげなきゃだな。私もね足の親指
縦芝居をねやった時に、縦芝居あのめっちゃ動く剣持ってさバシバシ戦うさ舞台をやったことがあるんですけど、その時にやっちゃってこういう感じの親指で痛くはないんだけど、爪ってやっぱ不安になるじゃない、え大丈夫かなって。で皮膚科に行ったら、あ切りますって言われて嘘だ。でだからこう切られて、ここだけ深爪状態だったんだけど、でも全然痛くなくて、あ親指の爪って結構強いんだっていう風に思いましたね。そう焦ったねあの時は。だ普段さダンスはするけど縦芝居はさしないから、そのねやっぱ親指の負担が、親指になぜ負担がそんなかかってしまったのかわかんないけど、踊ってみた動画見てみました、ありがとうございます。いやー土にヘルプマジ頼みたい。おーいおーい動いてくれー、頑張ってー、パソコンにパワーを送る、頑張れー。爪ってなんで割れるんだろうってか、私の場合はすごく非常にあの健康的な爪だったのに、ジェルネイルというものをして、ジェルネイルって爪の表面削るからめっちゃ爪薄くなるんですよ。まあその覚悟でやるんですけど、爪が痛む前提で。それでも可愛くしたいからさやるわけよ。で爪が今荒れてるの、かわいそうに、かわいそうに、よしよし。今絶滅黒髪少女見てるって、ありがとう。二台持ちなの？パソコンとスマホで見てるって感じかな。そうジェルネイルってさ、なんでさあんな爪削られるの？もういつも悲しくなるの。ジェルネイルってこうなんかウィーンってめっちゃぐるぐるぐるって高速で削られるやつをね、上から表面を多分できるだけ平らじゃなくて、何ザラつきを、多少のザラつきをなくすためなのか、ウィーンってめっちゃ削られるんです、ここウィーンって。でヤスリでシャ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 ってさせられて、でここの爪もシャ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 ってシャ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 ってやられて、でそれですごい、でも爪の形はめちゃくちゃ綺麗になるのね、形は綺麗になるんだけど、やっぱすごい爪がかわいそうだなって思いながら、削られてる、削んないでって思いながら見てます。あ、そうだ。パパに連絡して見ようかな。オーマイガーになった。いや、本当オーマイ、絶滅黒髪少女とオーマイガーの反省会したい。反省会動画上げたら見てくださいね。え、そこみたいなところ多分。削ってデコボコした方がしっかりジェルネイルがつくから、あ、え？削って
平らにしてるんじゃなくてわざとデコボコさせてるの？マジで？マジっすか？そりゃびっくりだな。この割れた爪ってさ、どうしたらいいんやろな。だって絶対ここの状態で切ったら痛いもん。深爪のレベルがもう超えてるもん。こんな痛すぎるよ。絶対ダメ。女の人の爪は、いや私は命とまでは思ってないけど、やっぱあの指好きなんで綺麗にしていたい。削って磨いたらツルツルだけど、削っただけならザラザラだって。どっちみち痛めてんだね、かわいそうに。よちよち。でも私この間さ、ネイルしたのいつだっけ、去年だよね。で去年で、でも結構1センチまではいかないか、7ミリぐらい伸びてる。7ミリぐらいちょっと健康な爪ですね。あ、シングル曲順に、はい、やってます。曲順にやってますよ。あ、全然早送りしたかったらしてくださいけど、頑張って踊ったんでよかったら見てください。一発目で20分は長いですか？長いかな？そうかな？まあ見やすいのは5分ぐらいだよね。と思いながら、5分だと2、3曲ぐらい、その動画が10本になっちゃう。10本？ 10 本ぐらいか。で、次の動画、これ上げて、その次が、僕以外の誰かから、最後までね。母校へ帰れだっけ？母校へ帰れまでを歌って、で、そっから、おまけを、おまけを出します。でその後に曲の個人的反省会をやりたいので、それをやろうと思います。だから今から、今回の動画含めて 1,2,3,4 本、あ、4本、いやでもな、23曲分反省会しようとするとちょっと分割するから、あと5本ぐらい上げて、んでゲーム実況もしたいんだけど、その機材を買うのにちょっと慎重に選びたいから、だからそれは3月中旬になりそう。何より編集に時間かかる、動画も撮影するのにも
なんか私変に時間かけちゃうから、何回も撮り直ししちゃうからさ、気長に待ってほしい。ポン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 ってあげたいんだけど、字幕入れるのもなんか大変やなって思ったけど、でもこれが苦ではなく、私はなんかパソコンカタカタするの好きなんですよ。だからいいんです。え、ほんとパパに連絡しよっかな。楽しみやね、その言葉を待ってました。ありがとう、 Love you。優しいコメントをもらうと私も心が潤う、潤う。ここにいるメンバーがあきら先生な、どういうこと、どういうこと、どういうこと、メンバーって誰、どのメンバー頑張ってください、ありがとう、ありがとう。あと今日はショールームのイベントに調整することもお知らせしなきゃだな。今日できるかな。でも5日前に、なんとなくだけど5日前に言ってみたかった。でもどう説明したらいいんだろう。とりあえず挑戦しますっていう意気込みを伝えて、だ今後星の投げ方あんま今でも理解してないけど、それについてもちょっとツイッターにあげたい。なって思う。どうせやるならさ、中途半端にはやりたくないから、なんか。みんなもだけど、最初からいやこれはちょっと無理じゃないみたいに思うのは本当にやめてほしい。そんなこと言ったら何も始まらないじゃないのって思うから、もしそう思っているんだったとしても、そういうマイナスな言葉は私は求めてませんので、思うならもう心の中で思っといてください。私にはただもう頑張っての一言だけでもいいですし、そう思ってたとしたらもう何も言わなくていいです。私はプラスなコメント以外は受け付けませんので、どうぞよろしくお願いします。ダメだな、動かないな。こんばんは、ようこそいらっしゃいませ。チャレンジする姿勢が素晴らしいと、ありがとうございます。いやほらショールーム始めたさのはさ、今年の1月からだからさ、だしなんか昔こんなイベントとか多分なかったよね。なんかわかんないけど、ほぼ初心者じゃん言うてほぼ初心者じゃん。でもさ、もともとこんなこと言ったら変かもしれないけど、もともと NMB48 にいましたっていうさ、多少のプライドはあるわけじゃないですか。配信の中では私よりもすごい人たくさんいるからさ、どうなるか私は見えてないけど、そうどうなるかはちょっと分かんないけど、やっぱプライド持っていかないで推しはそういう活動してたんだぜっていうさ、
いけんだろってさ、よっしゃ、やろうやって、いい、お互い高めていこうよ。何のイベント？お天気リポーター1位になったらそれができるっていう、お天気ナビゲーターか、そのイベントに参加します。私が卒業するときに目標としていた場所ですね。うん、その目標はまあまあまあいろいろチャレンジした上で途絶えてしまった、その目標を叶えるのが難しくなったわけよ。私は1年やって、でも今回初めてなんかそういうチャンスが あるから、私はそれをきっかけに何かできるかもしれないしと思って、私はやろう、そのイベントがあるっていうのを見た瞬間に、あ、これはなんか これはチャレンジしなきゃって思ったわけですよ。はい、なのでなんか、あー、イベントあるんだ、やってみようっていう、その生半可な気持ちではなく、自分が最初やりたいなって思ってたことに、どんな結果になろうとも、まあ挑戦しようと思っているわけです。はい、そう、ショールームのイベントです。はい、で期間がなんか思ったより短いなって思った。1週間なんです。私もっとなんかイベントって2週間ぐらいやるもんだと思ってたからさ、やってみよう、 やろうって思います。はい、です。あー、パソコンがポンコツ。
編集がさ、なんでぐるぐるしてんの、私何も悪いことしてへんやん、ただテキストカモネギックスって入れただけやのに、なんでぐるぐるしちゃうのよ。まあ応援するねって、ありがとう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 、ありがとうございます。目標はトップでしょ、あら、そうだよ、目標はトップでしょだよ、そうだよ、ちょっと本当にこれこの配信を終えたら真っ赤でパパー言って、ねえできないんだけど、真っ白なんだけど画面って言おう今日あげたいの、保存、ここのここには一回保存したんだけどデータ移してない、やっぱ移しとくべきだったかな同時に使えばいいのに、どういうこと、同時に何それ、え、くるくる回るのは仕事オーバーなのよってどういうこと、ねえやだやだ、もう変なことやんで、もう怖い怖い怖い、いやいや、もうややスマホごじった、了解、いやでスマホ1台しか持ってないよ、スマホ1台とパソコンしか持ってないから、6年目のパソコンはむずいのか、でもすごい、6年もいるんだこの子、6年もいないか、2017年の4月に買ってもらったから18、19、22、5年か、まあ6年目か、まあ今まで動画編集はしてこなかったからパソコンもびっくりしてんだろうな、今までワードかネット検索しかしてなかったのに、あとメールを送るぐらいしかしてなかったのに、急に動画編集ってなんだよって中古でね、もうほんとなんかさ、動画撮るのにもさ、なんだろう、 iPhone で撮影してる人めっちゃ多いなって思うわけ、今回のこの動画はめっちゃちゃんとしたいい感じのビデオカメラを使って撮影したのよね、だから自分のさ、この iPhone で撮影するにはやっぱ限界があるから、本当に何か買わなければ無理、本当にそう、サーフェイス。でもね、なんか MacBook にしたいんだけどさ、びっくりした、ゲーム実況をね、なんかやるにはね Windows が必要だってさ書いてんのよ、何それって感じじゃない、
どういうつもりこれ。過剰に PC に作業させるとクルクルするだって。なんかさ、どうしたら、なんかほんまにパソコンのプロフェッショナルおらん、ここにおらんですか。てか、なんで私の父はあんなになんか何でもできんだろう。何者なんだろう、あの人。デジタル全面に強すぎる。だってさ、私の時計も直してくれたんだよ。ニナッチの PC に動画編集は軽トラの荷台に2トンの荷物乗せて動くようなものだって。やばい面白い。すっごいわかりやすいね、ありがとう。これからもこちらこそよろしくね。ショールームでじゃなくて YouTube でね、私スプラトゥーンっていうスイッチのゲームでめちゃくちゃ遊んですけど、で私ここでもショールームでもよくやってるんだけどね、ここの、そのスイッチの会社のはこう映し出すことはちょっとダメらしくて、でもその楽しそうな私を見てほしくて、よくゲーム実況をどんなゲームやってるかみんなわかんないのにやってるの。だからさ、そう YouTube 通してちゃんとやりたいわけ。でも、あ、そうだから、それにはなんとかキャプターがいるみたいで、スクリーンキャプターで、違う、スクリーンキャプターじゃない、なんだっけ、なんちゃらキャプターがねいるらしくてさ、でそれもその機材もなんかいろいろあるからさ、どれにしようみたいな、そんな感じ。パパはクリエイターではないですね。サーフェイスはメモリー増量とかで、きちゅいきちゅいよねって、きちゅいね、そうだね。父はね、何でもできるよ。携帯のバックアップもできるし、だから携帯の機種変するときもデータが消えたこと一回もないし、あの写真のね、写真とかめっちゃやっぱ撮る職業だったじゃないですか。あ、キャプチャーか、あ、チャプターとちょっとごっちゃになっちゃった。キャプチャーか。スプラトゥーンってイカのゲーム、そうだよ、イカがインク塗るゲームですよ。そう、写真めっちゃ撮るさ、写真に動画にめっちゃ撮るから、それを写して動画、何 iPhone の中で消えないようにやったりとか、時計も直せるし、パソコンのバグも全部やってくれるし、テレビのセッティングも全部やってくれるし、なんかこれをバグ、テレビの声バグったんだけどって言ったら直してくれるし、ベッドも組み立てられるし、解体もできるし、なんか大阪から東京まで運転できるし、スキーも私の動画、私のことを撮りながら滑れるし、何でもできる。大体俺もできるだってそうかそうか、だからね、なんかたまにちょっとなんか話通じないところあるけど、なんか私ができないこと、ママでもできないこと、なんかインターネットのこうやって検索しても出てこないこともできるから、すごいなって思う。
キーするよ。最近はしてないけど、あれももう2年前かな、最後にスキーしたのは。小さい頃スキーで私がぐずって、あの小さい頃、幼稚園ぐらいかな、幼稚園か小学生ぐらいの頃ぐずって私をおんぶして下まで滑ったりとか、マージ何でもできる。なんならカメラもスピーカーもくれる。なんかとりあえず機材の設定系は全部やってくれる。なんであんなできるのかわかんないけど、動画編集もできるで、だからこれ言ってくれたら動画編集するよって言ってくれたんだけど、でも今回のこればっかりはちょっと、その動画をさ、そのくっつけるのと音源もさ、ちょうどよくするのもさ、私しかわからないみたいなところもやっぱあるから、それは大丈夫、自分でやるとは言った。うん、パパに機材揃えてもらった方が早い気がしてきた。そうだよねもう私金渡すから、もう全部揃えてくださいって言うしかないか。いや本当にマージ何でもできる。どうにかならんかねこれ。やだ、また今日も動画あげれないとかだったらもうやだよ。私本当にもうさ、この数日もうデータがぶっ飛んでから、もう動画編集したいのにできないっていう禁断症状がずっと、なんでできないの、パソコン見ても何も変わらないし、うーんってずっとなってたで、いろいろさ、これのパソコンでできるソフトをさ調べてもさ、まともに出てこないしさ、もうやだよ。PC の組み立てもしたりする？え、 PC の組み立て、 PC って組み立てんの何？一から作るってこと？それはしてないけどでも Wi-Fi の設定もできるし、あとは、あ、おばあちゃん家のパソコンが壊れた時も直してくれたり、ブルーレイディスクの調子が悪かったら直してくれたり、なんかマジなんでも。自作 PC、 自作は多分しないかな。自作はしないけど、いつも仕事の時はなんか日本語に聞こえないことをずっと喋ってるそれでさ、なんかさ、わははは、とか笑うからマジ怖い。何がおもろいんやこの人。とりあえずオイラのパパはすごい。だからとりあえず何か聞いて、これは分かんないって言われたことないかも。めちゃくちゃ返信早いし。でさ、それをさ、なんか嫌がらないのがすごいなって思う、私。こんばんは。だってさ、そのためにわざわざ時間割いてくれるんだよ。すごいと思う。あ、でも一つだけちょっと惜しいなって思うとしたら、あ、まあそう、理系なんだよね。だからあのめちゃくちゃ数学が得意で、私が中学生の時全然わかんなくていっぱい教えてもらったんだけど、でもどうもね、教えるのがちょっと上手じゃなくて、だ自分はさ
もう全部わかってる前提で、私がどこまで、もう本当に一からわからないのに、問題の言ってる意味がわかんないのに、でそれをもう自分はさ、何でもわかる前提でさ、教えてくれるんだけど、ちょっとね、私のその理解力がめちゃくちゃ足りないのもわかるんだけど、本当に何言ってるかわかんないから、無理っつって、いつも寝た、そのまま。ごめん、無理って。それぐらいかな。ちょっと教えてるのがなんかちょっとよくわかんない、言ってることがよくわかんないみたいな。あら、ようこそいらっしゃいませ。よかったらフォローしてください。あとね、あとめっちゃ嫌なのが、何パーセントの計算をいちいちね求めてくるの。これとこれは何々で、これがこうなったら何パーセントでしょうかとかで、何パーセントの何パー引きは何パーセントの何パーは何でしょうかとか、なんかすごい意味がわからない。いちいちね、だから数学なんてわかんないのにさ、数学の問題めっちゃもうね昔から出してくんの、知らん言うて。でもね、何かと問題出してくんのめっちゃ嫌、ほんまに。わからんって、そんなん知らんし、別に知らんでいいしみたいな。え、消費税とかもそういうんじゃなくて、なんか円周率のなんちゃらがなんちゃらとか、なんかね、でも一番多いのはやっぱパーセントの計算をいちいち言ってくるから、知らんっつってる、いつも。三角関数ってなんだっけ、もうね全部もう何か中1の、私中1のマイナスの計算しかできないんだよね。それ以降はちょっとできないから、本当にちゃんとやればできたかもしれない。でも全て中学生の頃って、 NMB の研究生だったんだけど、マジ学校に行けることが、行けてももう途中だから休んで、また次回の、一回休むとさ、授業ってほんと分かんなくなるから、だからその度にもうどんどん分かんないが続くの。だからもう何も、数学なんてほんと一回一回の授業をさ大事にさ聞かなきゃさ分かんないのにさ、だからほんとに絶望的にできない。複利計算って何？声が変わるヘリウムは酸素が入ってるんだって。そうなんだ。ヘリウム自体何が入ってるか全然知らなかった。サイン、コサイン、タンジェント、それも高校中学やったけど全然わかんない。塾ね、行ったことがないんですよ私。行ってみたかったな。なんか小5小6から塾に通ってる子とかもいて、私はその間ずっとクラシックバレエ打ち込んでたんで、全然学校の勉強で追いついてるから、そこまでしなくていいかなみたいな。んで小5小6で塾行ってた子、そのまま私立の中学校に行くかと思いきや、私立の中学校には行かないみたいな、そういう子が私の周りめちゃくちゃ多くて、すごい不思議な環境に住んでた。どこもそうなのかな、その辺はちょっとよくわかんないですけど、微分積分長かったね。積分、数学の授業の時はを書いていれば時間が早く過ぎることに気づいた。それもう授業受けてないじゃんおー、サインコサイン使うんですか。へー、なんかだいたいさ、もうこんなの将来使わないからって言われて育っ
ってきたけど、やっぱ使う職業はあるよね。うん、うん、だから塾は行ってない。で、やっぱ塾の宿題って多いんでしょ？うん、私のね、クラス、中学校の時のクラスでね、一番頭がいい子がいて、で、でも中学の半分ぐらい塾に行ってたんですよ。で、だからできないから、部活もあるから、宿題の時間があんまなくて、授業中に宿題やるみたいな、で授業聞けてないみたいな、そういう子が多くて、ある日その子が塾の宿題もできないんで、なんかで学校の授業も受けない、そんなに塾行ってる意味ないじゃんみたいなことをボソッと言ってて、ちょっとめっちゃストレートに言うやんって思ったけど、まあでもその通りだよなぁとは思いました。いい人に出会うことやいい仕事に就くために勉強必要だなと思う。それはそう、わかる、わかるね。あー、紙の上での計算あんましないのか。そうかそうか。すごいよね、だって設計とかさするのにさ、そういうのそれで答え導き出すんでしょ。すごくない？いや尊敬するわ。うん、ああ、なんか父の自慢をしてたら時間があっという間に経ってしまいました。そしてその間にパソコンは直りませんでした。本当にこの配信が終わったらちょっと電話しようと思います。じゃあそろそろ、次は2予定です。普段お見かけしない方も来てくれてありがとうございました。コメントもありがとう、みんな忙しい中来てくれてありがとうございます。2789人、すごい。では行きます。13位、アポカリプスさん、12位、エイちゃん、11位、ミータニャン、9位、ケトケトさん、8位、カミダニエルさん、7位、おでん屋さん、6位、ヤマちゃん、5位、ヒカルくん、4位、マッキーさん、3位、ヨシアキさん、2位がマサくん、1位がトンちゃんでした。どうも皆様ありがとうございました。今日YouTube を上げれるように本当に頑張ります。ええ、んじゃまた、なんかカラオケで歌う曲を選ぶとかなんか出ちゃったんだけど、どうしようどうしよう。え、なに、配信の終わり方わかんない。え、なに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 、あ、できた、なに、カラオケってわかんない。んじゃバイバイ、お疲れ様でした。